爆発的にうるさく本当に眠れないです。どうしたら病院に行ってくれると思いますか？僕の知り合いの死んだ魚の目をしてる性格の悪い、おっさんがいるんですけど、びっくりするぐらいいびきがうるさいんですよね。昔、うちにちょこちょこ飛ばることがあったんですけど、そうすると、他の人が、あまりにいびきがうるさすぎて寝れないっていう。僕はあんまうるさいの気にならないんですけど、で、結局、彼は結婚したんですけど、対策としては、寝室を分けるっていう対策になったそうです。はい。要は本人のいびきを止めるは、基本難しいんですよ。一応なんかいびき外来とかあるんですけど、それで治らない場合も多いので、なのでもう、うるさいのをなんとか対処するじゃなくて、うるさいやつから逃げるっていうのが正解みたいですね。はい。